この動画は 3DS Max に関する情報を解説する動画です。今回は金属の反射について解説していきます。鏡や食器、ドアノブやジュースの缶など、私たちの身の回りには金属が多く存在します。そして、それらを見るとわかるように、金属は金属以外の多くの物質と比べると、周りの光、周りの景色を強く反射しています。では、なぜ金属は他の物質に比べて光を強く反射するのでしょう。以前の動画で光の反射を解説した際、物体にぶつかり反射した光には、拡散反射光と鏡面反射光があると言いましたが、もう少し詳しく説明すると、物体にぶつかった光は、反射する光と物体の内部に入り込む光に分かれます。つまり、物体にぶつかった光は、内部に入り込んだ光を差し引いて反射するということです。ですが、これが金属の場合は例外となります。金属の場合は、原子から放出された価電子が自由電子となり金属中を動き回っており、その自由電子が原因で光は内部に入ることができません。内部に入ることができなかった光は跳ね返され反射します。つまり、金属は金属以外の物質と比べると内部に入る光の量が少ない分、反射が強く表現されるということです。 3DS Max のフィジカルマテリアルで金属を表現する場合は、反射項目のメタルの数値を調整します。基本的には金属の場合は 1.0、 非金属の場合は0にしておきましょう。粗さが0でカラーが白の場合は、鏡のような見た目になることがわかります。粗さは表面処理の状態に応じて変更しましょう。金属の色を変更したい場合は、反射カラーではなくベースカラーを変更します。ゴールドっぽくしたければ黄色みを増やし、銅っぽくしたければ赤みを増やすといったように調整します。金属は表面の仕上がりによっても見た目が大きく変わる物質かと思いますが、そのあたりは反射の粗さやバンプ、ノーマル項目で数値を変更したり、マップを割り当てたりすることで調整します。バンプ、ノーマルについてはまた別の機会に解説させていただきます。最後に余談ですが、金属のような反射の強い質感を確認するためには、マテリアルの設定だけではなく、それに映り込むもの、つまりは周りの環境も重要になってきます。マテリアルエディタで質感を確認する場合は、プレビューにバックグラウンドを表示して確認しましょう。ビューポートやレンダリングフレームウィンドウ上で確認したい場合は、環境光を割り当てて確認することをお勧めいたします。今回の解説は以上となります。それではまた次の動画でお会いしましょう。